に行われているということです。死骸の回収が追いつかず、非常事態宣言を出しました。川を埋め尽くしているのは処分します。はい、とてもね、怖くて使えるような品物じゃありませんよ、これ。ということでね、はい、じゃあ今日はこれぐらいにしたいと思います。